で服買ったのっていつですか？多分高校生ぐらい。あらな、それぐらいでしょうね。中学ぐらいまではやっぱ親に買ってもらってた。あ、そうね、田舎の芋学生でございましたから。まあ初めてね、こう自分で服買いに行くっていうのはすごくドキドキしましたね。ドキドキしましたよ。おしゃれなとこに行ってね、うん、ちょっとそれやりたいなと思ってね。やります稲葉物フグ買いに行く。タイトルあるんですよ。タイトルまでつけてもらって、で今日学生で、お互い学生で同級生でフグ買いに行く。そう、緊張するな。いや、ついにフグ買いに行く日来たな。スタートアイスだけよ。いよいよこの日が来るわ。田舎物か、しばき伊藤のフグ買いに行くやつ。いいか、仙台駅だとこ。仙台駅でそれ出すな、おめえ。田舎物の感じ出てっから。あ、そうだな。もうあれだぞ、ステンドグラス前だからな、おめえ。山は聖なる場所だもんな。聖なる場所でもね、別にすげえとこなんだよ。よくテレビで見るな。そう、テレビで見とくだから、やめろ、そういうの。本当に改札に映ってな。台風の時とかよく、台風の時逆だ、こっちの映ってたよ。ステンドグラスのこの逆側に映ってたよ。あ、そうかそうか。いいか、今日は追い出しはフグを買いに行くんだろ。なんだ。いいか、おい、うち、おめえ、芋学生だね。ああ、芋柄の脱却だ、おめえ。芋柄の脱却。今日追い出しは芋柄の脱却を目標に行くぞ。ああ、モデデーべ。モデデーな。イシャギモデデっか。モデデね。俺全然モデねえんだよ。モデねえからや。モデデーな。モデデーな、モデっつ、俺。全然モデねえんだよ。モデねえんだ、俺もは。米30キロはモデル違いだ。お前、これモデル違いだ、そいつは。モデル違い。モデル違い。確かに、みちょぱとゆうちゃみ。モデル違いだ。本当のモデル違いしてどうすんだ、本当に。何、いいか、だから俺たちはフグ屋に行くの。おしゃれなとこ行くんだから、芋の話してる場合じゃねえだろ、本当に。あ、ところで石垣んちってさ、どっち植えてんの、畑で。何が。いや、これ芋や。芋の話すんな、お前。いいが人に見られてるから。あの、男爵とメインクーンどっち。メイクイーンだ、お前。何でお前犬植えてんだよ。だから、うちら多分男爵だ。男爵、男爵だ、多分。じゃあ、ばあちゃんに言っとくわ。言わなくていい、別に。あの、石垣んち男爵植えてんだって言われて。いや、恥ずかしい。気にしてたから、恥ずかしいから。しんのすけって言ったら、どっち植えてんだ、まあ、とにかくおしゃれなとこに行くから、おしゃれな気持ちで行くんだわ。わかった。いいか、とりあえず。大丈夫か、今日目いっぱいのおしゃれをしてきたって。いや、本当に普通に上下ユニクロで来てしまった。え、お前何着てきたのや。いや、ちゃんとおしゃれしてきたのや。確かに、すげえな。何着てきたの。この T シャツだ。 T シャツが、ドラゴンボールの T シャツ。小学生だな。マジか、着てきちゃったか。着てきちゃったか、ドラゴンボール。試着してる時にパッツ見られるかもしんねえべ。だからブリーフやめてドラゴンボールの。ああ、ドラゴンボール履いてきちゃったか。ダメだな、そいつな。あとクズ遊戯王な。ジャンプだな、お前。お、上から下までジャンプだな。お前、田舎物感が出てる。あとな、帽子もかぶってたんだぞ、今日。おしゃれな帽子が。いや、これ昔のやつなんだよ。昔が J リーグの帽子。小学生だよ。追い出しの人で小学生 J リーグのキャップかぶってたな。あとバックな。バックもアニメが。バック願っただから、これ昔のやつなんだけど、これプールバック持ってた。なんでなんでプールバック持ってたの。シャッカー、何何石上君、うるせえ、うるせえ。プールバックなんかね、ロート入ってたんだよ。なんで入れてたな、目指せ、目指せ。このロートあって、ロートこれドラゴンボールの。やめろって全部小学生見てたの。仙台駅だな。おいたちの今日の目的何を言ってみろ。芋脱却。そう、芋脱却だ。おいたちは今日は芋脱却すんだ。いいか、そういうの言っちゃダメなんだ。そうなんだ。おしゃれなとこ行くだ。おしゃれなとこな。おしゃれなお店に。どこのファッションセンター行くんだよ。島村行かねえ。島村はもうおいたちは封印した。島村は封印したんだ、おいたちは。ああ、分かった。イオンだ。イオンでもねえんだ。島村イオンを封印したの。イオンじゃねえの。だよ、おしゃれなとこ。分かった。斎藤呉服屋だ。そこはどこや。斎藤呉服屋ってどこ。ほら、近くにあっぺや。斎藤呉服屋、ピンとこねえ。この間うちのばあちゃん斎藤呉服屋で服買ったら全部ほつれたんだって。しゃあねえな、田舎だからな。じいちゃんがな、服買ったら穴開いてたんだよ。虫に食われてたの。何でもいいから。俺この間夜斎藤呉服屋行ったらや、中にスイッチを置いたんだよ。何でもいいわ。仙台でスイッチョの話じゃないんだよ。で、スイッチョな、俺逃がそうと思ってもな、持ったベースだから足もげなのよ。仙台にスイッチョなんかいねえんだよ。仙台にスイッチョいねえよ。俺スイッチョなんかいねえんだよ。ドカンボはドカンボいねえの。仙台にいねえの。仙台はもっとおしゃれなのよ。ねえな。そういうこと言わねえ。そういうこと俺ちょっと調べてきたのに。何、仙台駅の近くはエスパルトがパルコっつうのがあるから、そこで、ユナイテッドアローズなどアーバンリサーチなどちょっと行けばビームスっつうのがあるらしいぞ。マイネーム英語じゃねえ。英語だね。俺別に英語喋ってたわけですよ。店の名前だったの。時様うといまさひと伊藤だ。本当に逆だ。本当に逆で喋んな。いいか、こんなんどうだっていいんだ。どうだっていい。ここはここに行くといいや。ここにおしゃれな感じなとこだから、田舎物感を出すな。緊張しちゃう。いやいや、細かったらオラの後ついてこい。終わった。いいか、とりあえずな。いいぞ、とりあえずオラの後ついてくれば。ドラクエ見たくなってる。ドラクエ見たくなってきた。いいか、ドラクエ
食い見てくなってきた。ついにこいつ釣ったんだよ。ついにこいつ釣ったけどや、あんま近くにいてもダメダメそういうの。ああそうか。芋っぽくねえように、お互いお互いにいくぞ。お互いにで見ろ。ちょっとおしゃれな感じに見定めんのや。そうか、大丈夫か、見えてるか。おしゃれな感じだからな、おしゃれな感じで見ろちゃんと。大丈夫か。いや聞いてくれ。生きてっか。目の前が真っ白だ。大丈夫か。無理すんな。何大体にして、お前今日何買いに来たとかあんの。え、何を買いたいとかあんの。ああ、俺なんかとりあえず上一着あればいいかなと思ってきたんだけど。いや俺はもうなんか全部あれ全身の、意識で言うの、何だっけ、こう全身コージーコーナーケーキだぞ。コーディネートな。全身コージーコーナーってなってる。ああ、それどうやって店員さんに聞かなきゃ分かんないぞ。店員に話しかけんの。一番レベル高いべな。緊張すっぺや。おい、あの、行けよ、最初のさ、すいませんだけ言ってもらって。いい？え？すいません、俺、ちょっと最初。最初だけだろ？最初、カッコつけて行くから。来いよ。わかったわかった。すいません。あ、こいつか。こいつか、友達か。いや、こいつか話しかけて。ふざけんな。ふざけんな。こいつです、こいつです。こいつです、こいつです。ふざけんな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 。今日はどうもありがとうございました。もういけねえだ、そこは死ぬかと思った。やべえ、死ぬかと思った。やべえ、今そこら次だ、次だな。もう次は、ちゃんと言うの、分かった、もうすぐ呼ぶから。うん、今ので慣れだと言って、店員と話すの分かったから、何が欲しいかをちゃんと言う。分かった。この手でいければいい。行くぞ、ここな、行くぞ。あ、すいません、何欲しいか。こんにちは。そう、いってあげてさ、いいの。上柄だね。上柄決める。上柄。上柄。上柄だ。芋で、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 上柄決めてくる。芋奪還なんだ。芋、なんで取り戻そうとしてんだ。なんで芋取り戻そうとしてんだ。奪われてねえですよ、芋。脱却すんの。脱却だ。上柄。上柄の話。上柄110、105、110。いいさよ。ダメんだよ。お前ドラえもんみたいな感じするじゃん。何だから、どいなのが、杉ガッツの、なんちゃら系とか。ああ、分かってる。俺鬼滅の刃好き。やめろ、こういうとこでそいつやめろ。主人公のかまど炭治郎が、炭治郎って黙ってんだよお前。炭治郎で、こいつはあの髪黄色い、あのなんか穴妻ジーンズ。黙ってる、こいつ、こいつ杉だけ。やめろお前、そういうこと言うの。何、いいから、すみません、ありがとうございます。大変だよお前は。次なの、次だろ。そめかまど炭治郎のって言ったら、なんだあの模様のやつ。変な模様の服出てきたらどうすんのや。一物模様だ。一物模様。チンコ食ってんじゃん、チンコ。チンコそんなのあるわけねえだろ、お前。次最後だぞ。最後？俺ここしか分かんねえよ、この店。このビームス。ビームス。もう、いい、気にすんな。次なのと。なんだ。次なのとって言うぞ。よし。こいつと、こいつと。大丈夫か、大丈夫か。こいつください。入れんのか。はい。あ、はい。ああ、分かりました。階段、階段。ちょっと待って、階段。俺、階段。いや、すいません、今、つづまってるんで。つづまってるな。空調さ、入ってたのか。じいちゃんからもらってた。一枚ずつな、あのポチ袋さ、減ってるんだ。こいつ、ばあちゃんからもらってた。折り固まってんの、一枚ずつ、いや、向いてんのや、今。おばさんからもらってた。おばちゃんからもらったやつな。こいつ、よしおんちゃん。早く出せ、早く出せ、よしおんちゃん、どうでもいい。あの、やっぱこいつ、いいです。風型だ。風型だ、大丈夫か。はいはい。大丈夫なの。はい。チンポカード、ポイントカードだって。お前さっきの引きずってんな、市松模様のやつや。ないです、ないです、ないです、ありがとうございました、ありがとうございました。入るぞ、やめ、帰らせ、見ろお前、ビームスのフグローズ手に入れたな。信じらんねえ、俺ビームスのフグローズ。やめろ、テンション上がってきたぞ、お前。これあれば何でも行けるかもしんねえ。おしゃれな喫茶店でも行くわ、石崎。初めてだな、入ってみっか、スターバックスの。スターバックスな、あの人魚の書いてあるやつ。なんだよ、あんねえけど、行ってみっか。え？俺わかんねえから先に頼む。三ツ矢サイダーくん。ねえんだ、ねえんだ、ねえんだ、ねえんだ。あ、このキャラメルフラペチーノ、こいつ、こいつ二つ。はい、ありがとうございます、よしよし。おい、石崎、見ろお前、スタバだぞ。ビームスのスタバ持ってんぞ。最強だな、最強だお前。やめろ俺、飲んでみっか。飲んでみっか。うめえ。うめえ。こいつ、ミロだな。ミロではね、ミロみてえな甘さだけど、ミロでは。ミロだ。ミロでね。ミロ、ミロでね。ミロ、うめえ。なんかこんなことないよ。戦績東方ぐらいんで帰って早く行くぞ。これ石垣何さ。俺スカート買ってた。バカ取れ。バカ取れ。バカ取れ。